スポーツ部門受賞はプロ卓球選手の福原愛さんです。では選考理由をご紹介します。3歳で卓球のラケットを握り、その実力とはにかんだような笑顔で国民的な人気者の福原愛さん。試合で勝ってみんなに喜んでもらうのが一番嬉しいという福原さんは、自分の家でファッションショーをしたりするという大の洋服好きで、中でもワンピースが好きだということです。その凛々しいユニフォーム姿とともに、とても清楚な福原さんにベストドレッサー賞です。では青木筆頭副理事長より表彰状が贈られます。賞状、福原愛殿、以下の分です。おめでとうございます。続いて八木原理事長よりトロフィーが贈られます。福原さん、おめでとうございます。後ほどお話を伺わせていただきます。席にどうぞ。スポーツ部門を受賞されました福原愛さんです。どうぞお越しください。今年行われましたアジア大会で団体戦で銀メダル、ダブルスで銅メダルと大活躍をなさった福原愛さんにお越しいただきました。まずはベストドレッサー賞おめでとうございます。ありがとうございます。ご感想をお聞かせください。はい、幼い時から卓球を続けてきて、こういった生き方を評価していただき、とても光栄に思います。はい、とてもお似合いです。ありがとうございます。はい、今日の着こなしのポイントはどこかあるんですか？はい、ワンピースがすごくお好きって、ね、はい、おっしゃってましたけれども、はい、ワンピースがとても好きで、はい、普段はあまり黒いワンピースを着ることはないんですが、うん、きっと皆様のイメージの中でずっと私が泣いている、小さい時も泣いているイメージが強いかなというふうに思ったので、黒いワンピースを着てちょっと大人をアピールしてみようかなと思いました。3歳9ヶ月の頃から卓球のラケットを握り続け、天才卓球少女愛ちゃんと呼ばれてからもう今年で26歳ということで、はい、まさに大人の女性という感じだと思うんですけれども、でも競技生活は本当に長いですよね。苦しいこともたくさんあるかと思うんですけれども、あえて一番嬉しかったことは何ですかというふうにお聞きさせてください。はい、一番嬉しかったっていうのは、これというのはあまりないんですけれども、でもやっぱりロンドンオリンピックで銀メダルを獲得したときにとても嬉しかったのと、一番嬉しかったのがないっていうのは、やはりどの大会であってもいろいろな方々に支えていただいて、応援していただいて結果が残せているので、そういった方たちに勝利の報告であったりメダルをお見せするときが一番嬉しいです。ありがとうございます。どうもおめでとうございます。ありがとうございました。